コズの趣味部屋へようこそ。今回はね、久しぶりにこちら食玩、はい、鬼滅の刃ディフォルメシールウェハースその5っていうことでね、はい、こちらまた出ましたね、第5弾。こちらをね、今回は開封していきたいと思います。一応ね、これは全27種プラス極めレアが2種、なので29種類ですね。はい、でワンボックスが20個入りということなんでね、これ1個じゃ、揃わないんでね。はい、こちらドン、はい、2箱こちらをね開封していきたいと思います。一応パッケージのイラストはこの2種類ですね。はい、このねシリーズはね、デザインが秀逸なんでね、ほんと揃えたくなっちゃうんですよね、うん、今回はどんなシールがデザインが入ってるか、みんなで一緒に見ていきたいと思います。はい、いやー、ここでね知らなかったんですが、こちら極みレア祭り開催って書いてあって、極みレアかまど炭治郎にはかまど禰豆子がついてくる。1袋に2枚セットで封入されている。それが30万セットっていうことでね、数量が限定されているのが中に入っているかもしれないってやつですね。うん、30万がどうなんだろう、多いのか少ないのか、微妙なところ。前ね、ドラゴンボールで、ブロリーね、5000枚限定っていうのがねありましたが、あれもね一応地引きはしましたけれどもね、箱何箱買ったろう、まあでも2桁はいってないか、まあ、とりあえずね、開封したいと思います。とりあえずね、今回は開封方法はね、普通にビリって上げてね、じゃんじゃん開封していきたいと思います。はい、では早速1枚目、はい、いきます。1枚目、せーの、あ、はい、胡蝶姉妹、忍とかなえ、はい、こちらが出ましたね。こちらは20番、うん、かなえとしのぶ、はい、はい、2枚目いきます。せーの、これはキラってますね、姫島行明、うん、キラってる柱、これは15番で星が2つ、はい、はい、3枚目、せーの、かまど炭治郎、これは普通のレア枠みたいなかノーマルかな、うん、はい、はい、4枚目いきます。せーの、あ、はいはい、カノー、はい、こちらは19番、カナオ、はい、では5枚目、せーの、あ、赤座、26番、はい、6枚目、せーの、ああ、はい、品津川さねみ出ましたね、柱、風柱、18番、7枚目、せーの、
こもサビット。03番。はい、8枚目。せーの。ああ、沼の鬼。沼の鬼、これ名前なかったんだ。沼の鬼ってだけ。はい、4番。はい、9枚目。せーの。猪之助、はい、橋びら猪之助、25番、はい、左側ラスト10枚目、せーの、これ来たね。これはクワすっげーキラッキラしてる。うわ、かっこいいわ。かまど炭治郎。08番。星が3つですね。日の神神楽演武。はい。ここに、俺と根津子の絆は誰にも引き裂けないって書いてありますね。うん、わすげー豪華、キラッキラしてる、すごい。はい、右側1枚目、まあ11枚目、はい、せーの、あ、はい、甘露寺みつり、柱恋柱、14番。はい、12枚目、せーの、あ、猪之助のバージョン違い、はい、23番、猪之助、はい、13枚目、せーの、あれ猪之助、ん、ダブリだねあ、ダブったわ。やっぱダブリあるな、ボックス内に。このシリーズは怖いねはい、14枚目、せーの、お、煉獄さん来ました。煉獄京次郎、縁柱、13番。15枚目、せーの、あ、これちょっと待って、あれ、これこの絵柄はもしかして、せーの、きった、いや、きたね。30万セットの中の1枚、まあ30万セットっていうからやっぱ出やすいのかないや、運がいいのか出やすいのかわからないけれども、はい、一応ね、私はね、未開封でこのシリーズは取ってあるんでね、こちらもちょっと開封せずという感じですね。まあ裏書き見たい方はね、うん、別の動画ではい、まあそれかダブルかはい、やったぜ。はい、16枚目、せーの、あ、はい、ルイですね。はい、ナンバー07、ルイ。はい、17枚目、せーの、少子千番。おー、これはかっこいい。富岡さん、かっこいい。はい、01番、うん、これナンバーワンなんだね。
制裁与奪の剣を他人に握らせるな。かっこいいぜ富岡さん、これいいね。はい、18枚目、せーの、ああ剣矢ですね。うん、はい、剣矢22番。はい、19枚目、せーの、あ、これまた炭治郎と禰豆子。あ、これ極みレアじゃないんだね、普通に1だ。05。はいはい、ついにワンボックスラスト20枚目。はい、いきます、せーの。あ、親方サーマー、親方サーマー、09番。はいはい、ということでね、ワンボックスはこんな感じですね、まあ、ノーマルっていうか星1がね、うん、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12枚、そのうち伊之助がダブりましたね。ダブりはワンボックス1枚だけでしたね。うん、俺はラッキーなのかな。はい、で星2の柱とかが1、2、3、4、5、はい、5枚で星3が、はい、こちら炭治郎と富岡さん、はい、極みレアがこちら、はい、30万セット限定のシールが出ました。はい、早々に出てこれはラッキーだったね。うん、ということでね、もうこのまま2ボックス目開けちゃいたいと思います。はい、ではね、2ボックス目開けていきましょう。はい、2ボックス目1枚目、せーの。あ、そういえば善逸出てなかったね。うん、忘れてた。06善逸。はい、2枚目、せーの。ああ、赤座ダブった。3枚目、せーの。ああ、ダブった。4枚目、せーの。ああ、ダブった。はい、5枚目、せーの。ああ、ダブった。6枚目、せーの。ああ、ダブった。7枚目、せーの。あ、これは持ってないぞ。善逸と禰豆子ちゃん。夢の中、はい、24番。はい、8枚目、せーの。あ、ダブった、富岡さんダブったぜ。はい、9枚目、せーの。あ、ダブった。はい、10枚目、せーの。あ、これは持ってないぞ。11枚目、せーの。まあ持ってる。はい、12枚目、せーの。まあ持ってる。13枚目、せーの。まあ持って待って、うん、あれ、この金尾は持ってないか。あ、忍と金、あ、忍と金え、あれ、これ、かなえ単体か。21番。あ、これ持ってないか。はい。14枚目。せーの。あ、持ってる。15枚目。せーの。持ってるか。持ってる。16枚目。せーの。
守ってる。17枚目、せーの、うそ、連チャンで同じの来た。18枚目、せーの、あー、うそ、なんか連チャンしてないこれ。19枚目、せーの、うわマジか。ラスト20枚目、持ってないのこい、せーの、あ、これはこれは持ってないよね。柱の中では持ってない。校長忍。いやー、これ極みレアが入ってないボックスで、大外れなボックスでしたね。うわマジか。はい、2ボックス目、びっくり、ダブリがすごい。何このダブリ、ダブリ地獄だよ。はい、いやこれ外れば、外れボックスだね。いや、こんなダブルボックスあるんだ、ワンボックス内に。いや、ひどいなこれ。はい、とりあえずね、2ボックス開けてちょっと順番通りに並べました。とりあえず出たのはこういう感じですね、順番通りだとね。で、番号で言うとね、1、2、3、4、5、6、7、8、9、13、飛ぶんだよね、いきなり。10、11、12がない。10、11、12、もうすでに3枚ない。で、13、14、15、16もない。16もない。17、18、19、20、21、22、23、24、25、26。って感じですね。以上の番号がないんで、いや参ったね。まあ2ボックスではやっぱ揃わないよね、このシリーズは。じゃあまあこういうこともあろうかとね、まあ3ボックスは買えますよね。はい、ということで引き続き3ボックス目開封していきたいと思います。はい、ここからはね、例によってサドンデス、揃ったら終わりという方式をとってるんですが、結局最後までめくっても揃わないっていうのがいつもの定番なんですよね。まあ、とりあえずめくっていきましょう。はい、1枚目、せーの、ダブリだね。まあこっからね、ダブリアボンボンボンっていうね、早送りっていうか早めくりしちゃいます。はい、あ、いきなり2枚目で持ってないのが来たね。ほう、あれ、富岡さん2枚あるんだ。はい、16番、やった、持ってないの来た。はい、富岡さん、来ましたね、煉獄さん来たぜ。上弦との死闘、煉獄教授郎、俺はいかなる理由があろうとも鬼にならない。27番来ましたね。
うわ、かっけえ。キラキラしてる。かっこよ。いいね。よし。持てないの来た。音柱。渦井天元。10番。持ってないの来たぜ。いいよ。持ってないの来た。イグロ。12番来ましたね。はい。いや、持ってないの来た。あと1枚。うわ、炭治郎来たけど、持ってるな。持ってるな。はい、3ボックス目ラストです。出てないのがですね、時藤無一郎だけなんですよ。柱の11番、これが来れば自力コンプリート。来るかどうか。これが来れば自力コンプリートなんです。あと1枚。いくぜ、時藤無一郎、来い。せーの、自力コンプリートならず。いやー、惜しかったな。いやー、参った。時藤だけはちょっと買うしかないね。いや、惜しかった。はい、ということでね、いつもの通りファイルに入れました。はい、こっからですね、こっから診断です。はい、こう続きますね。で、ここがない。はい、時藤無一郎がない。といった感じですね。まあでも今回は良かったのかな。まあ1枚だけ足りないっていう状況でしたけれども、まあまあ3箱でね、これだったら今までが今までだからね、ありでしょう。はい、ということでね、今回はね、以上で終わりたいと思います。チャンネル登録していない方は、ぜひこの機会にチャンネル登録よろしくお願いします。では今日はこの辺で、ご視聴どうもありがとうございました。